日数分の水着とあとセット、まあ、下着類を持ってきてもらえれば最低限なんとかなっちゃいます。こんにちは、キコラギ先生のまるごとダイビング TV インストラクターの小渕です。このチャンネルではこれからダイビングを始めたい方や初心者の方のお悩みをまるごと解決していきます。小渕さん、泊まりの時って荷物多くなるじゃないですか。あー、そうですね。ダイバーの方はうまい荷物術みたいなのあるんですか？そうですね、特に女性の方なんかは着替えもいっぱいあるでしょうし、なんか忘れ物ないかなってね、不安になっちゃう方も多いと思うので、ちょっとうまい荷物術を教えてください。わかりました。じゃあ今日は上手なお泊まり荷物術を丸ごと解決していきます。荷物ですね、これに全部入ってます。え、それに全部入ってるんですか？はい、コンパクトですね。お、そうですか、はい、です。何が入っているか順番に紹介していきます。お願いします。まずはダイバーといえばのログブックセットですね。はい、はい、こういう図鑑と一緒に図鑑でこういうのと一緒に図鑑でても海じゃないですか、それ。え、いや、ちゃんと海のね、水の海の生き物も見れるように入っているのと、はい、ログブックと、はい、あとはこう一緒にボールペンとかね、こういう筆記用具も入れておけるといいですね。カラーサインペンとかあるといいですね。そうですね。あとはタオルですね。タオルはですね、こういうの使ってます。ちっちゃ、ペラペラなんですけど、すごいあの吸収性がいいのでさっと拭けますし、またあの乾くのも早いので次の日なんかもしっかり使えますね。普通のタオルとかじゃダメなんですか？普通のタオルでもダメではないんですけども、ちょっとこう厚みがあってね、かさばっちゃったりとかもすると思うので、さらっとねドライになるようなタオルがあるといいですね。なんかもうここで差ができそうですね。そうですね、確かにタオルのね、あのかさばりって結構気になると思うのでまあ薄いものがねあると旅行の時なんかは重宝しますよね。バスタオルを持ってきてるうちはまだ初心者です。バスタオルのこう包まれる感じが好きって人もいると思うのでねそう、でもね、このタオルも実は広げるとね結構大きいんですよ。しっかりと体拭けるような、おでかい、そう、大きいタオルになっています。人によってはお風呂の時に使う用のタオルと、はい、あとは海の時にこう簡単に頭とか体とかさっと拭く用のタオルと分けてる方なんかもいらっしゃいますね。それ吸水性がいいんですか？吸水性が抜群のタオルです。濡れちゃってもこういうあのビニールの、ね、袋に入れておけば他の荷物が濡れずに済みます。あとは洗面道具ですね。歯ブラシだったりとか、あとはこの中にシャンプーとかリンスとか洗顔とか、はい、いろいろ入ってます。こういった詰め替え用のちっちゃめのボトルに自分の好きなのを入れて持ってきてもらえると、はい、いいですね。あとはですね、着替えですね。着替えが一番多くなりがちですよ。まあそうですね、ポイントでやっぱね、水着ですね。水着ですか？はい、日数分の水着とあとは1セットを下着類を持ってきてもらえれば最低限なんとかなっちゃいます。日数分の水着、はい、1泊2日だったら水着は2着、4日間5日間行くときは最低で3セットあれば回っちゃいますね、はいはい、え、水着をずっと着てるんですか？そうですね、水着を下着代わりに着ちゃうような感じなので、潜ってじゃあシャワー浴びて着替えますよって時に、もう次の日に着る水着をその時に着ちゃうみたいな感じですね。なるほど、はい、まあ、その水着と着替えがそれ。そうですね、まあ、でも水着も多分2セット入れてもそんなにはかさばらないんじゃないかと思うので、うん、ボリュームとしてはまあこんな感じで、あとは洋服類なんかですね、上から着る T シャツ、短パンだったりとか、女性の方はこう1個ね、ワンピースとか持っていくとね、いいかもしれないです。水着の上からでもさっと着れちゃいますし、はいはいはい、なんかどっかちょっとね、出かけようかなって時なんかも楽ですよね。なるほど、季節に合わせてここは変わってくるんですけれども、はい、基本的にはまあ T シャツ数枚、あとはまあ下のまあ短パンなりズボンなりスカートなりあればなんとかなっちゃいますね。あとは小分け袋ですね。あ、袋ってね、何気に持ってくればよかったなと思いますよね。そうですね、スーパーのビニール袋何個か入れとけばいいかなっていうのもあるんですけども、何回も使えるこういう防水袋あると便利ですね。これに濡れたものを入れたりだとか、お風呂行く時なんかも洗面用具と着替えと一緒にまとめて持っていける用としてあるとね、便利ですね。あとは私はいつもこの洗濯ネットにもうお洗濯するものなんかはそのまま入れちゃいますね。持って帰ってもそのまま洗濯機に入れれば洗えちゃうので、はい、便利ですね。あとはこの、ね、圧縮袋ですね。圧縮袋、はい、T シャツとかお洋服入れて持っていくとかなりコンパクトにお洋服類まとめられると思うので、あるとね重宝しますね。
次は海用のポーチですね、はい、で中身としては日焼け止めだったりとか、はい、その場でパッと使いたいシャンプーとか、うんはい、洗顔とかあと乳液とかがあるといいですね。男性も使うんですか？そうですね、やっぱ海から上がった後結構乾燥しちゃうと思うので男性の方でもやっぱり保湿できるように乳液は持っといた方がいいと思います。あとは化粧ポーチ、多分いろいろこうケア用品含めてお持ちだと思うので小分けのものとかに入れられるんだったらそういうのにまとめてもらえるといいですね。半透明がいいですね。そうですね、こう何が入ってるかパッと見て分かるといいかもしれません、うん、ダイバーの方はナチュラルメイクの方が多いかなとは思うので、まあ、そこでお化粧ポーチっていうのはね必要ないとは思うんですけども、はい、それぐらいのサイズあれば、まあ、最低限は入るんじゃないかなと思いますね。あとは充電器とかのポーチ、クッションになってるんですね。そうですね、これは必須ですよね、はい、スマホの充電器だったりだとか、まあ、延長ケーブル、特にカメラとかライトとか使うようになってくるとそれぞれで多分充電が必要になってくると思うのでこういうなんか電源タップがあると便利ですね。カメラの、ね、充電器忘れたくないですよね。そうですね、2日目途中で水中であ電池消えちゃったとかってなるとねかなり、ね、残念だと思うのでかなりショックですよね。はい、しっかりね充電器も忘れずに持っていきましょう。わかりました。はい、はい、あとはですねマイボトル、マイボトルですね、はい、結構持ってる人多いですよね。そうですね、はい、持参してる人も増えてきましたがもうこれは手放せませんね。やっぱり浜でもボートでも自分の飲み物がねさっと取り出せてあとすぐ飲めるっていうのはいいと思うのでぜひね使ってください。特にダイビングは水分補給もね大事になってきますし最近はもうなんか各自飲み物準備してくださいなんてところも増えてきてるのでぜひね使ってください。シーズン関係なく必要ですか？そうですね、もう夏だけじゃなくて冬場もねこういうのがあると自分であったかい飲み物とかも準備できると思うのではい便利ですね。あとはグルーフバッグ、これ広げるとそれなりに大きいんですけれども、なんかリュック以外にバッグ必要なんですか？そうですね、このリュックはもうなんか全部の荷物をまとめて入れるようなので、はい、これには浜とか海に持っていきたいような小物だったりとかちょっとしたお着替えなんかを入れるのにぴったりですね、うん、なるほど、はい、これがやっぱマストアイテムだと思います。今はもう折りたたんだ状態からリュックから、ね、出したんですけども、もうすでにこれにこうお家で浜で使う用の荷物を入れておいてもらって、はいはい、もうリュックとは別に手持ちで持ってってもらうっていうのもありです。手持ちが2個になっちゃっても分けとくと便利っちゃ便利ですね。そうですね、こうついてからなんかこう荷物の仕分けっていうのがなくなるので楽は楽ですね。あとは常備薬とかがあれば、お薬、漢方、そうですね、酔い止めとか、はいはいはい、そういうのがね心配な方は持っていっておくといいですね。ちょっとこの動画はメモ代わりに使えます？あ、そうですね、ぜひ、ね、ちょっとこれ見ながら一緒に準備してもらえればなと思います、はい、まあ、こんな感じでこのリュックに今全部収納できちゃってました。じゃあ一応ねちゃんと入るかどうか検証していきたいと思いますのではい、じゃあこれから全部詰めていきます。わかりました。はい、できました。アブさんおかげで考えがまとまりました。あー、よかったです、はい、やっぱり慣れるまではなんかいつも忘れ物ないかなとかあれ持ったかなこれ持ったかなってね不安になっちゃいますよね。そうですよね、まあ、でも沖縄とか海外に、まあ、4日5日行くくらいだったら最低限今回の内容で間に合っちゃうかなと思いますね。あ、そんな長いのでもリュック1個で大丈夫なんですね、はい、意外とそうですね、行けちゃうと思います。お、わかりました、はい、これちなみに冬の装備になっても同じ感じですか？インナーなんかは行きに着てっちゃうといいかもしれませんね。別にリュックに入れる必要ないですか、ね、そうですね、わかりました。じゃあちょっと参考にします。はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。はい、ということで今日の動画が参考になった勉強になったという方はチャンネル登録と高評価そしてシェアをよろしくお願いします。あと YouTube で話せない内容を LINE で配信してますのでよかったら概要欄から LINE 登録もお願いします。このチャンネルで取り上げてほしいテーマや質問等ありましたらコメント欄に入れていただければ今後の動画の参考とさせていただきます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。やっぱ荷物はなるべくちっちゃい方がいいですよね。まあそうですね、うん、その方がね重さとかもね軽くなりますしね、うん、そうですよね。あ、まあ、でもねやっぱり人によってはちょっとねこれは持っていきたいなとかっていうものもあるでしょうし、あと人によってはね服装でやっぱ気分が上がるからその時その時の服を持っていきたいなっていう方もねいますね。そんな1日で着分けるんですか？
日中に着る服だったりとか、まあ、ダイビング終わって夕方に着るお洋服とか、はいはい、また寝巻きとか翌日の服とかっていう風にしっかりその時その時で準備したりするとちょっとねかさばることもあるかもしれないですけどね。あ、でもそれを持ってだけでも気分上がる、はい、まあそうですね、やっぱそれを着てこう楽しむっていうのがねいいんでしょうね。あとは沖縄とかに行くと T シャツなんかは現地調達しちゃおうかなって人もいますね最低限持ってって帰りの服はもうその日買った T シャツを着て帰ろうみたいな感じですね結構ねダイバーあるあるだと思います。あ、じゃあもう家にはダイビング屋さんの T シャツばっかり、はい、そうですね、なんか気づけば海っぽい T シャツいっぱいみたいなこれは石垣で買って家元で買ってとかいろんなねところで買った T シャツがコレクションのようになってる方もね多いんじゃないかと思いますね。大口さんもそんな感じですか？そうですね、やっぱり行くとなんかね買っちゃいますね。でもそれ海の時以外も着るんですか？はい、着ますね。ちょっと揺れてきたかなとかくたびれてきたかなと思ったらこう寝巻きにしたりとか結構ね使い回してますね。街に出る時にも、街に出るときには新しめのまだこうちょっと揺れてないやつをちゃんと選んできてます。なるほど、じゃあ僕もちょっとそういうダイバーになれるようにいろんなとこ行きたいと思います。そうですね、ぜひね思い出いっぱい作ってみてくださいはい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。